はい、こんにちは。波乗り三昧です。2019年8月11日日曜日、8時40分の仙台新港の波情報をお知らせいたします。今日の波サイズ頭前後です。天気は曇り、強い東風のオンショアが吹いています。人数は30名ほど。今日は若潮周りで干潮が6時22分、プラスの40センチ。満潮が14時17分、プラスの1メーター15センチとなっています。今日ですね、私も1時間ほど入ったんですが、乗れる波がね、ほとんど来ないんですよね。その上東寄りのオンショアがとても強いので、面がガタついてですね、テイクオフでってもなんか、ガタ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 跳ねるというかね、そのような、波でした。それでもね、仙台新港のサーファー、波に乗ってくれてますので、映像どうぞご覧ください。
そろそろ時間となります。毎日の撮影の励みとなりますので、グッド評価、コメント、チャンネル登録していただくととても嬉しいです。それでは本日もご視聴ありがとうございました。